今日は晴天に恵まれました。 ZOZO マリンスタジアムからお伝えしてまいります。千葉ロッテマリーンズ対東北楽天ゴールデンイーグルスの一戦です。解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくどうぞ。西さん、今日はデーゲームなわけですが、デーゲームとナイトゲーム、西さんはどちらがいい悪いというのはあったんですか？朝早いのでね、デーゲームはちょっと苦手でしたけれども、ナイトゲームはね、やはり、お客さんもたくさん来ますからね。そうですよね。まずはマリーンズの先発二木が ZOZO マリンスタジアムのマウンドに上がります。どう立ち向かっていくのか注目です。西さん、1番バッターというのはどのような気持ちで打席に入るんですか？そうですね、後ろのバッターにですね、勇気を与えるような、そんな打席にしたいという思いで自分はやってました。なるほどね。さあ初球は何か。アウトコース、空振りです。ここはバッター甘いボールを打ってきますよ。はい、インコース詰まりました。ここは打ち上げています。掘ってワンアウトです。バッターは2番に入っている小深田。二木、まずは先頭バッターを打ち取っています。先発ピッチャー二木、そしてキャッチャーは佐藤。このバッテリーをイーグルス打線がどう攻略していくか。初球は変化球から入りました。得意のボールでストライクを取りました。これが2球目、際どいコースには投げ込んでいます。この球は外れています。次が4球目、引っ張った、ライトへ打球伸びる、ライト掴んで2アウト。バッターは3番の浅村、2アウトになっています。入れました、ファールボールです。これは低いところに持ってきました。次が3球目、高めちょっと外れたか。打ちました。高い打球レフトへ、伸びる、伸びていく、最後はレフトフライ、掴んで3アウトです。この回イーグルス三者凡退です。変わりまして、西さん、下位打線がいやらしい攻撃をしてくるチームというのは非常に嫌だと思うんですが、ピッチャーとしてはどうなんですかね？やはりね、気が抜けないというのはね、ピッチャーにとっても疲労感が増しますからね、後々効いてくると思いますよ。そうですよね。いやらしいバッティングができるかどうか注目しましょう。高部が打席に入ります。相手を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。初球空振りです。さあ2球目は何か。低め外れました。3球目は何で来るか。
引っ張った、取りました。一塁そのまま入ってアウト。バッターは2番に入っている荻野。まずはワンアウトを取っています。初球は何で来るか。ファウルになります。まあ、ここは際どいコースも含めて狙っていく感じになりますね。なるほど、そうですか。いい球ですね。アウトコースのストレート、力があります。ワンボールツーストライクです。まあ、ここは際どいところも当てていかないといけませんね。なるほど。さあ、バッターは何を待っているか。まあ、ここは際どいところも打っていきますが、明らかなボール球は見極めたいですね。なるほど、そうですか。バットに当たりません。三振。ツーアウトになっています。3番バッター中村、ツーアウトランナーありません。打ちました。伸びていく、どうだ、入れば先制、入った、ホームラン。先制ホームランです。マリーンズ初回にいきなり飛び出しましたソロホームラン。初球でした。しっかり引っ張った当たりはスタンドまで届いています。ここ一番の集中力が光ります。ベンチではチームメートに迎えられ盛り上がっています。見事な打球でした。あっという間にレフトスタンドに8球消えていきました。見事ですよね。先制点はホームラン、初回から飛び出しました。バッターボックスは4番マーティン。マリーンズ見事先制点を挙げています。西さん、先ほどは鮮やかな先制点でしたね。そうですね、理想的な形ですよね。さあ、この勢いをこのまま続けることができるか。インコース空振り、147キロ。打ちました、痛烈、わずかに左に切れました、ファールボール。アウトロー見送ってボール。ここもファールです。これもファウル。打ちました。これはどうだ、ショートの横抜けた、ランナー出ました。千葉ロッテマリーンズです。ツーアウトランナー一塁。まず何を投げてくるか。今のボール打ちたかったですね。甘かったですけどね。そうですね。次が2球目、ボールになります。外れてボール。4球目は何で来るか。
打ちました。ここはフライになっています。小深田が抑えて3アウトチェンジです。しかしこの回マリーンズ先手を取るソロホームランが出ました。1回終わって1対0マリーンズ先制です。2回の表追いかけるイーグルスの攻撃、バッターボックス島内。マリーンズ1点リードで迎える2回です。初球打ち、この打球はフライになっています。エチェバリアが抑えています。ワンアウト。バッターボックスには指名打者のマルモレホス。二木、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球は何から入ってくるか。インサイド変化球決まっています。得意のボールでストライクを取りました。2球目は何で来るか。低め見送っています。変化球タイミング合いません。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。見逃して三振です。バッターボックスは6番鈴木。ツーアウトランナーありません。初球簡単にストライクを取ります。アウトコース外れます。これが3球目。高め空振り。ワンボールツーストライクです。打ちました。ここは打ち上げています。取ってスリーアウトです。反撃したい楽天でしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0マリーンズが1点をリードしています。2回の裏になります。マリーンズの攻撃、バッターボックス佐藤。マリーンズ1点リードで迎える2回の攻撃です。西さん、まずはリードを広げていきたいですね。まあ、まだ1点差ですしね。まあ、この辺りで追加点が入ると理想的なんですけどね。そうですよね。相手にプレッシャーをかけておきたいですね。打ちました。打球は切れてスタンドへ入りそうだ。低めの際どいところですが外れています。見逃し三振。ワンアウトです。バッターは7番に入っている岡高田。まずは先頭バッターを三振に仕留めています。初球はボールから155キロです。取った。一塁送球。ツーアウトになりました。バッターボックスは8番安田。ツーアウトランナーありません。
さあまず1球目、空振り。スピードボールを持っています。ちょっとタイミングが合っていません。ノーボール2ストライク。変化球空振り、スリーアウトチェンジ。この回マリーンズ3人で攻撃を終えています。2回終わって1対0、1点リードはマリーンズです。小宮山さん、先制点をプレゼントしてもらっていますが、ピッチングにも変化が出ると思うんですが、いかがでしょう。そうですね、やっぱり点を取ってもらえたということで、余裕みたいなものが出てきますよね。そうですよね。この後のピッチングに期待しましょう。インサイド見送っています。これが2球目。いいストレートですね。はい、ストレート空振りでストライク。インコース詰まりました。ここはフライになっています。岡抑えてワンアウト。バッターボックス辰巳、まずはワンアウトを取っています。アウトコース見送っています。148キロ。さてバッターの辰巳、どういったタイプのバッターでしょうか。まあ、パワーとスピードを兼ね備えた才能あふれるバッターですね。なるほど、そうですか。なかなかタイミング合いません。ツーボールツーストライクです。ファウルになります。ああ外れてますか。完璧なボールでしたけどね。はい、外のストレートわずかに外れてボール。スリーボールツーストライク、フルカウントになっています。三振を取りました。バッターは9番に入っている住谷。ツーアウトランナーありません。真ん中打ちました。掴んで3アウト。反撃したい楽天でしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0、マリーンズが1点をリードしています。西さん、先に試合の主導権を握ることができました。この後どんな展開予想されますか。まあでも守りに入らないでね、どんどん攻めてほしいなと思いますね。ではそのあたり注目していきましょう。厳しいコースにまず投げ込んでいきました。2球目打ちました。このフライはどうだ、落ちるか。うまく滑り込んで取った。いいプレーが出ました。ここはファインプレーに阻まれてしまいました。西さん、今のプレーご覧になっていかがですか。いや、あれだけの技を見せられたらね、バッターも脱帽ですよ。
打順はトップに帰って高部。先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。高田、まずは先頭バッターを打ち取っています。改めてお聞きします、この高部バッターとしては2球目打ちました。この打球はフライになっています。バッターボックスは2番荻野。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミング合ってなかったですよね、ここはしっかりと修正していきたいですね、そうですね。ツーアウトになっています。この回のマリーンズ打線ですが4球で2アウトになっています。まあ積極的に打っていくのはね、悪いことじゃないんですけどもね。はい、そうですよね。まあここは甘いボールを逃さず打っていきたいですね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。見送ってストライク、ツーボールツーストライクです。平行カウント、打ちました。ファーストが取る、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。この回マリーンズ三者凡退です。3回終わって1対0、1点リードはマリーンズです。回は4回の表に入っています。楽天イーグルス、打順よく1番から始まります。バッターは西川。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。マリーンズ1点リードで迎える4回です。インドを見送っています。さあ3球目は何か。またファウル。この低いボールは外れます。インコースを落としました。フルカウントです。打ちました。サード取った。おっと、ボールが落ちている、落ちている。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。さあ一塁に同点のランナーを許しています。バッターは小深田。まあ送るとしたら彼がきっちり決めてくれるでしょうね。なるほど、そうですか。小宮山さん、バントを阻止するにはどういった配球が有効でしょうか。バッターからするとインコースの高めに速いボールっていうのは一番やりにくいということなので、そこにコントロールできるかですかね。なるほど。まあ肩が強いキャッチャーですから。バントしました。安田アウト、ワンアウトです。送ってきました。ワンアウトランナー二塁となりました。バッターボックス浅村。マリーンズ送りバントで進塁を許しています。さあ一打出れば同点という局面。ストレート打った、セカンド抜けた、セカンドランナー帰れば同点。ライト前ヒット、マリーンズさらにピンチが続きます。これで一塁三塁とされています。ここからどう動いてくるでしょうか。もう少し慎重に行きたかったですね。ここは慎重に行きたいところですね、まあそしてこのバッターはチャンスに強いですから、しっかりと自分のピッチングをすることですね。そうですね。さあ気をつけていきたい。島内が打席に入っています。ここはゲッツーを取るようなピッチングがありそうです。変化球打った、ライト前へ抜けていく、サードランナーホームイン、イーグルス同点、1対1。マリーンズさらに二塁一塁のピンチが続きます。
バッテリーは警戒していたはずですが、ここで同点打を浴びました。まあ、踏ん張っておきたい場面だったんですけどね。ここで追いつかれました。同点です。追いつかれてしまいましたね。さあ、この場面でバッターボックスには5番のマルモレホスが入っています。まずはボールから入りました。次が3球目、落としてきましたが、これは外れます。小宮山さん、ゲッツーを狙うにはストレート打った、高いバウンド、一塁送球、一塁アウト、ツーアウトランナー三塁二塁となりました。打席には6番バッター鈴木。マリーンズ、この回1点を失っています。さあ、試合を振り出しに戻され、なおも一打勝ち越しという局面。さあ、2球目は何か。外れてますか。はい、ストレートわずかに外れてボール。まあ、ここは甘くならないようにしてストライクゾーンで勝負ですね。なるほど。さあ、どう来るか。バットに当たりません。ツーストライクと追い込んでいます。低め外れています。これでフルカウント。ここは厳しいコース目がけて、外の球打った、セカンド正面、一塁アウトでスリーアウト。これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。しかし、この回イーグルス貴重な得点が入りました。1対1、イーグルス同点に追いつきました。バッターは3番中村。前の打席はカットボールをうまく打たれましたから、今度はその使い方が要注意ですね。なるほど。そのあたりバッテリーは警戒していかないといけませんね。高めのボール、高い打球、左中間へ、センターが取りました。バッターボックスは4番マーティン。先ほどの打席でヒットを放っています。まずはワンアウトを取っています。ファウルになります。外は入っています。あっという間にツーストライクです。ここもファウルです。三振になります。ツーアウトになりました。バッターは今日 DH に入っているレアード。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ツーアウトランナーありません。インサイド落ちました。フェアかファウルか、わずかに左に切れました。ファールボール、高め外れました。いや、ストライクと言われてもおかしくないボールですね。膝元、変化球がわずかに外れています。いい当たり、パッと強い当たり、取れない。ランナー出ました。千葉ロッテマリーンズです。ツーアウトランナー一塁、うまく持っていきました。非常に速い打球でした。鋭い当たりでしたね。
打順は6番佐藤。先ほどの打席最後は見逃し三振に倒れています。まあ、さっきは振っていっての三振ならまだ良かったんですけどね。はい、ここは積極的に行ってほしいですね。そうですよね。ヒットでランナーを一塁に置いています。引っ張った、ファーストを取った、一塁アウトでスリーアウトチェンジです。ランナー出ましたがマリーンズ得点には至りませんでした。4回終わって1対1同点です。小宮山さん、中盤に差し掛かって同点です。この後の展開どのようなところがポイントになってきますか？そうですね、1球ごと打者の反応をしっかり観察して。初球打ち詰まりながらも右中間へ、ライトが取りました。ワンアウトです。8番バッター辰巳、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えたいですね。そうですね。二木、まずは先頭バッターを打ち取っています。今日の先発ピッチャーはマリーンズが二木、そしてイーグルスが高田、この二人の投げ合いとなっています。このバッターは出さないように気をつけたいですね。うるさいランナーになりますからね。打ちました。ボテボテ、セカンドが前に来る。バッターは9番住谷、先ほどの打席はファールフライに倒れています。2アウトランナーありません。この回の二木、早くも2アウト、まだ3球しか投げていません。そうですね、見事なピッチングと言っていいと思いますよ。はい、そうですよね。いいボールですね。アウトコース際どいところ、変化球が決まっています。ノーボールツーストライクです。さあ外してくるのか。インハイ際どいコース、ファウルになります。ボールになります。変化球で空振りを取ります。スリーアウトチェンジ。この回イーグルス3人で攻撃を終えています。1対1同点です。西さん、中盤に差し掛かって同点です。この後の展開どのようなところがポイントになってきますか？まあとにかくね、ミスをしないということですよね。ミスをした方が負ける、それもよく言われるところです。痛烈、このフライは切れそうだ。切れました、ファールボール。インコースボール、これは低いところに持ってきました。変化球空振り、ワンアウトです。バッターボックスは8番安田、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミングが合ってなかったですよね。ここはしっかりと修正していきたいですね。そうですね。高田、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。改めてお聞きしますが、バッターの安田、どういうバッティングスタイルなのでしょうか？まあそうですね、状況にもよりますが、基本的にはフルスイングが身上の強打のバッターですね。そうですか。今のはよく見ましたね。はい、ストレートわずかに外れてボール、ストライクが入りません。打ちました。これはどう、
破りました。センター前、ランナー出塁しました。ワンアウトランナー一塁となりました。厳しいコースだったんですがうまく打ち返しました。いやー、ここはうまくバットが出ましたね。いいバッティングでしたよ。打席には9番バッターエチェバリア。先ほどの打席はライトフライに倒れています。ヒットでランナーを一塁に置いています。中途半端なバッティングで併殺というのだけは避けたいですね。なるほど、そうですね。打ちました。難しいバウンド。浅村セカンド、フォースアウト。打順は1番に帰ります。バッター高部、先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。ゲッツー崩れでランナー残りました。打ちました。痛烈、三遊間抜ける、高め、これが自身本日の初ヒットになります。ツーアウトランナー二塁一塁。さあ、そしてバッターボックスには荻野が入っています。さあ、勝ち越しのランナーを置いた状況となっています。こういう場面ですからバッターも集中してると思いますよ。なるほど、そうですよね。これが1球目。センターへ持っていった、これは大きい。頭上を越えていった、ボールは中継、セカンドランナーホームイン。マリーンズ勝ち越しました。2対1になりました。なおも三塁二塁のチャンス。さあ、勝ち越したシーンですがもう一度ご覧いただきましょう。いい形でチャンスが広がりましたね。ここで勝ち越しに成功。このまま流れを保っていけるんでしょうか。さあ、そして打席には中村が入ります。さあ、チャンスが続いていきます。まあ、ここでつないで1点でも多く得点しておきたいですね。さあ、どうだ、ファウルボールです。誘ってきましたね。振ってきません、外れています。150キロ。3球目は何で来るか。高め打った、サード取った、一塁へ、一塁アウト、これで3アウト。しかしこの回マリーンズ貴重な得点が入りました。5回終わって2対1、マリーンズが1点リードとなりました。ここまでのハイライトです。1回の裏、ツーアウトランナーなしから迎えるは3番中村、初球から狙っていました。マリーンズこの一発で先手を取ります。4回の表、一打同点のピンチ、迎えるは4番島内、ライトへのタイムリーヒット。マリーンズここで追いつかれました。このピンチの場面、ここは内野ゴロに打ち取ります。勝ち越しを許しません。5回の裏、勝ち越しのチャンス、2番バッター荻野、初球を叩いてタイムリー。マリーンズ勝ち越しに成功しました。配球表をご覧いただいています。今日はストレート変化球ともにバランスよく投げています。ZOZO マリンスタジアムからお送りしていますゲームは6回の表に入ります。楽天イーグルス、打順よく1番から始まります。西川がバッターボックスに入ります。先ほどの打席は相手のエラーで出塁しています。マリーンズ1点リードで迎える6回です。低めの球、ストライク、148キロ。
打ちました。サード取った。アウト、ワンアウト。バッターボックスには代打の茂木。さあここはなんとか意地を見せておきたいところ。当然ベンチもそれを期待してるでしょうからね。そうですね、この起用に応えたい。これが初球、アウトコース、空振りです。空振りになります。ノーボール2ストライク。ファウルになります。低め外れました。あ、外れてますか。完璧なボールでしたけどね。はい、ストレートわずかに外れてボール。内への変化球は決まりません。3ボール2ストライク。打ちました、流しました。レフトへ打球伸びる。打順は3番浅村。まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。なるほど。さあバッテリーとしてはそこをうまく逆手に取っていきたいところ。低めはこれは入っていました。まあ、ここはバッター甘いボールを待っているはずですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。打ちました。最後はファウルグラウンドで掴んで3アウトです。反撃したい楽天でしたが、ここは三者凡退に終わっています。2対1、マリーンズが1点をリードしています。6回の裏、さあマリーンズ、この回は4番から始まります。バッターはマーティン。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。前の打席はちょっとタイミングが合ってなかったですよね。ここはしっかりと修正していきたいですね。そうですね。マリーンズ1点リードで迎える6回の攻撃です。打ちました。これはセンターに抜けました。これでマルチヒット。ノーアウトランナー1塁です。厳しいコースだったんですが、うまく打ち返しました。いやー、ここはうまくバットが出ましたね。いいバッティングでしたよ。バッターボックスには指名打者のレアード。まあ、先ほどのヒットはいい当たりでしたね。今日はバットが振れてると思いますよ。そうですね。ヒットでランナーを一塁に置いています。まあ、向こうは併殺を狙ってると思いますから、術中にはまらないよう気をつけたいですね。なるほど。さあバッターは何を待っているか。これが3球目、内へズバッと投げ込んできました。これが4球目、追い込まれました。まあ、次は臭いところも打っていかなければいけませんね。外に逃げるボールを引っ掛けないようにしたいですね。なるほど、そうですか。
一塁牽制、一塁はセーフ。変化球空振り、ワンアウトです。バッターボックスには6番佐藤、先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ワンアウトだ。ファーストボールをこぼした。ワンアウトランナー二塁となりました。まずは変化球、空振りになります。これは見送ってボール。外低め決まってストライク、ワンボールツーストライクです。さあ勝負してくるのか。いやストライクと言われてもおかしくないボールですね。インローのストレート、いいボールでしたが外れています。見送ってボール、フルカウントになります。見逃しましたが三振、タイムリーになりませんでした。ランナーが二塁と三塁では全然違いますからね。せめて右方向に転がさないと。はい、三振でツーアウトとなっています。さてバッターボックスの岡、どういうバッターなんでしょうか。まあ逆方向にも速くて強い打球を飛ばせる中距離バッターですね。そうですか。外れました。さあ3球目は何か。インコースはどうか。150キロ。振り遅れてますね。きっちりと見極めてボールです。これでフルカウント。うちのボール打っていった。ここは打ち上げています。掴んでスリーアウト。追加点は与えませんでした。ランナー出ましたがマリーンズ得点はありませんでした。6回終わって2対1、マリーンズが1点をリードしています。小宮山さん、ここまで熱闘力投が続いてるんですが、ベンチもリリーフは考えてるんでしょうか。まあそうですね、もうそろそろ継投ということ。打ちました、取った、アウト、ワンアウトです。バッターは DH マルモレホス、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。まずはワンアウトを取っています。アウトコース打ちました、ショート弾く、ボールを拾って、これはショートのエラーです。同点のランナーを出してしまいました。ワンアウトランナー一塁です。さあここでイーグルス代走を送ります。ファーストランナーは田中、長打でランナーが帰れば同点です。バッターは6番ファースト鈴木。内から入りました。そうですね、低めでゴロを打たせたいですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。スタート、セーフ、盗塁成功。バッテリーの警戒をかいくぐって見事盗塁を決めています。これでヒット1本で追いつかれてしまいますね。やはり走力というのは大きな戦力ということですね。そうですね。これは際どいか、ボールになります。
し見逃しで三振を奪いました。踏ん張っています。ツーアウトランナー二塁です。ランナーは変わらず二塁です。今の打席はキャッチャーの配球が良かったですね。まあまだ気は抜けませんから、なんとか無失点で切り抜けたいところですね。うん、そうですよね。さあこの場面で打席には7番の黒川が入っています。次が2球目、ストレートを狙ってたんでしょうかね。内へのスライダーに手が出ました。ワンボールツーストライクです。このピンチ空振り三振に切って取りました。イーグルスの追撃を許しませんでした。スリーアウトチェンジ、同点のチャンスがあったイーグルスですが、そのチャンスを生かせませんでした。2対1、マリーンズが1点差を守っています。さあそしてここからはラッキーセブン、マリーンズの攻撃に入ります。初球ボール、低めのボール入りました。ここは150キロを超えてきます。タイミングややずれています。ワンボールツーストライクです。高めのボール、ファールグラウンドで掴んでワンアウトです。打順は9番エチェバリア、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。高田、まずは先頭バッターを打ち取っています。ピッチャーちょっと疲れが見えます。いや、たまにね、力がなくなってきましたね。はい、さあ甘い球は逃さず打っていきたい。誘ってきましたね。振ってきません、外れています。まっすぐですね。はい、低めストレート、空振りでストライク。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあ4球目は何か、打ちました。ファールグラウンドへ打ち上げていますがファウルになります。ワンボールツーストライクです。低めはボール、これもファウル。次が7球目、打ちました。またファウル。次が8球目、引っ張った、弾き返した打球はレフトへ、レフト掴んで2アウト。100球を超えていますがまだ続投するでしょうか。小宮山さん、どうご覧になりますか。どうでしょう、ちょっと限界のようにも見えますけどね。ああ、なるほど、ベンチもどう動いてくるかですよね。さあ初球は何か、切りました、ファウルボールです。2球目は何で来るか、膝元への変化球、あっという間に2ストライクです。見送っています。これが5球目、打ちました。ショート取った、一塁アウトで3アウトチェンジです。この回マリーンズ三者凡退です。7回終わって2対1、マリーンズが1点をリードしています。
8回まで来ました。追いかけるイーグルスの攻撃、バッターボックス辰巳、先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。マリーンズ1点リードで迎える8回です。この球は外れています。次が3球目、落ちるボールはこれは外れています。引っ張った、これはどうだ、セカンド取った、アウト、ワンアウト。バッターボックスは9番住谷、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもねきっちり抑えたいですね。そうですね。まずはワンアウトを取っています。この球は落としましたが決まりません。落ちる球、ファウルになります。ツーボールツーストライクです。狙いは良かったと思いますね。振ってきません、外れています。スリーボールツーストライクです。インサイド落ちました、ショートの左抜けました。住谷、今日の初ヒットがここで出ました。ワンアウトランナー一塁となりました。さあここでイーグルス代走を送ります。ファーストランナーは山崎、長打でランナーが帰れば同点です。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。ランナーに神経を使いながらの投球になります。ランナーが気になってなかなか変化球は投げれません。そのあたりをバッターが狙ってくるかどうか。一塁牽制、タッチもセーフ。さあ追い込んで次は何で来るか、まあ、バッターも手を出してくるカウントですから、インコースのストライクからボールになるような球で勝負ですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。走ってきた、見逃し三振、キャッチャー二塁送球する。マリーンズここでピッチャーが変わります。一打同点の場面でマウンドに上がったのは小野。さあマリーンズ同点のランナーを背負った場面です。ここでリードを保っておけるかというところが一つポイントになりそうですね。そうですよね。さあそのマウンド上の小野、この状況にどう対応してくるか。低め外れています。155キロ。外のボール打った、これは大きな打球、逆転なるか。ポール際切れました、入っていれば逆転というところでした。
打球を狙ってたんでしょうかね。そうですね。外のボール打っていった。ファウルボールです。7球目は何で来るか。レフトへ。これは上がりすぎたか。ここはフライになっています。掴んでスリーアウト。追いつくことはできませんでした。先ほどのシーンリプレイでご覧いただいております。同点のチャンスがあったイーグルスですが、そのチャンスを生かせませんでした。2-1、マリーンズが1点差を守っています。8回の裏、マリーンズの攻撃です。一方イーグルスはピッチャーが変わります。西口が2番手としてコールされています。バッターボックス荻野、先ほどの打席で勝ち越しとなるツーベースヒットを放っています。よく決めてくれましたね。まあちょっと余裕も出てきたんじゃないでしょうか。そうですね。マリーンズ1点リードで迎える8回の攻撃です。西さん、試合を決定づけるにはもう1点得点が欲しいところですよね。まだこれで大丈夫というようなね、点差ではないですからね。そうですよね。この点差のままでは逃げ切れるとは限りませんよね。ファウルになります。低めに外れてボール。まあここは狙いとは違うボールにも対応していかないといけませんね。なるほど、そうですか。さあこれで決まるのか。打ちました。山崎アウト、ワンアウトです。打席には3番バッター中村、今日はホームランを放っています。ワンアウトランナーなしです。インコース詰まりました。ここは打ち上げています。掴んで2アウトです。バッターボックスマーティン、先ほどの打席はセンターへヒットを放っています。2アウトになっています。打ちました。取った。一塁アウト、スリーアウトです。この回マリーンズ3人で攻撃を終えています。8回終わって2-1、マリーンズが1点をリードしています。9回、しびれる場面での登板となりました。最後を締めるのはもちろんこの人です。マリーンズの守護神増田、逃げ切りを図ります。ゴールデンイーグルスの攻撃は3番セカンド浅村。初球ボール。低めの球外れています。ボール先行です。打ちました。痛烈な打球。ボールカウントは2ボール1ストライクです。ストレート、2ボール2ストライクと追い込んでいます。よく振っています。3ボール2ストライクとフルカウントとなりました。打ちました。詰まりながらもレフトへ。飛距離はありますが守備範囲内か。
レフトが取りました。バッターは4番島内。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ワンアウトランナーなし。さあ守護神増田がイーグルス打線の前に立ちはだかります。1点差、非常に競った場面での登場となります。今日は良さそうに見えますけどね。ええ、さあどんなピッチングを見せてくれるか。インサイド、レフトに上がった。ここはフライになっています。レフトが取りました。ツーアウトです。バッターはダイソーから起用されている田中。ツーアウトになっています。さあ1点差ながら勝利まであとワンアウトとなりました。まあそうですね、最後きっちり締めてもらいたいですね。はい、さあ最後のバッターになるでしょうか。小さく変化させました。低め見送っています。まっすぐですね。はい、低めストレート、空振りでストライク。ワンボールツーストライクです。外れます。変化球空振り、試合終了。千葉ロッテマリーンズが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。小宮山さん、なんとか逃げ切りました。そうですね、まあ、戦い方とすると、まあ、こういう形でという、そういう感じの展開になりましたよね。そうですよね。勝ったマリーンズ、接戦をものにしました。一方のイーグルスですが、痛い敗戦となってしまいました。ご覧のように今日のゲームはマリーンズが見事勝利を収めています。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで ZOZO マリンスタジアムから失礼します。